省高速隊です。これより箱崎パーキングを閉鎖します。箱崎パーキングを閉鎖とします。箱崎パーキングをこれより閉鎖とします。施設内駐車枠に停めているすべての車両の車の移動をしてください。駐車枠に停めている車両